まずご案内していきましょう。安江さんです。はい、今日はチャンピオン同士の対戦となりますね。早速両選手のプロフィール見ていきましょう。まずは WBC 世界ストロー級チャンピオン、小さな巨人リカルド・ロペスです。メキシコはメキシコシティ出身の31歳で、ニックネームはフィニート、スペイン語で性格無比の男という意味があります。85年にプロデビュー、90年日本で大橋秀幸に5回 KO 勝ちし、 WBC 世界ストロー級タイトルを獲得。これまでこのタイトルを19度防衛しています。日本では91年平野公雄に8回 TKO 勝ちし初防衛、そして92年にはロッキー・リーンに2回 KO 勝ちし5度目の防衛に成功しています。ニューヨークマジソンスクエアガーデンでのリングは今回が初めてというロペス、この試合に20度目の防衛の記録がかかります。成績は45戦全勝、45勝のうち34の KO 勝ちがあります。そしてもう一人、 WBO 世界ストロー級チャンピオン、アレックス・サンチェスです。プエルトリコ・ポンセ出身の22歳でストロー級のタイソンとも言われています。91年にプロデビュー、93年にオルランド・マローンに1回 TKO 勝ちし、クーイの WBO 世界ストロー級タイトルを獲得。これまで6度防衛しています。今年2月にはエドガー・カルデナスにノンタイトル戦で10回判定負けし、初めての敗北戦を経験しました。戦績は26戦25勝1敗、25勝のうち18の KO 勝ちがあります。はい、浜さん、はい、まあ、いろいろな見方があると思いますけれども、何にしましてもこの20度目、どの辺にポイントを置かれてご覧いただきますか。もちろん20度目達成できるかどうかというところがありますけど、対戦相手のサンチェスもチャンピオンですからね。ですね、相当苦しめるというふうに私は思ってますよね。小泉さん、これ確認しておきたいんですけども、これは統一戦と私たちご紹介したんですけれども、こういう表現で合ってるわけですよね。厳密にはですね、WBO のチャンピオン、このアレックス・サンチェスがですね、はい、リカルド・ロペスの WBC にタイトルに挑戦するという形式を取ってるわけですね。どうしてですか。これはですね、WBC っていうのはやはり自分の団体は権威が高いんだと、はい、で WBO を見下すためにですね、WBO のチャンピオンとの統一戦ではなしに、はい、そのこのタイトルマッチは WBC が仕切るんだと、そういう形式を取ってるんです。あ、なるほどね、はい、まあ、決してですから統一戦と歌っても間違いとは言い切れないわけです、はい、だから、サンチェスが勝った場合にはですね、両方のベルトを取るんですね。なるほど。でリカルド・ロペスがその勝った場合にはですね、うん、まあ、取るんでしょうけれど自動的にすぐ WBO は返上するんです。お、なるほど、はい、まあ、そういった一戦なんですが、どの辺を楽しみにご覧いただきますか。まあ、メネ・サンチェスもですね、パンチがあってなかなかキビキビした選手ですからね、はい、まあ、リカルド・ロペスをどこまで苦しめるか、はい、逆にですね、リカルド・ロペスはもう、まあ、何ラウンドに仕留めるかですね。ですね、はい、それから浜田さん、はい、ロペスはですね、今回マジソンスクエアガーデン初進出ということなんですけども、この辺はどう。まあ、ただロペスぐらいの力を持っていればどこでやっても変わらないと思いますよ。そうです、はい、さあ、果たして、そういった試合になりますでしょうか。リカルド・ロペス20度目の防衛戦ご覧いただきます。 WBC、WBO 世界ストロー級王座統一戦、この試合は8月23日アメリカニューヨークにあります、あのマジソンスクエアガーデンで行われたものです。WBC、WBO 世界ストロー級王座統一戦、リカルド・ロペス対アレックス・サンチェスの一戦です。Well, fans, it's champion versus champion in this next bout, a unification world championship featured attraction brought to you by Don King Productions and King Vision in association with Showtime Event Television, Madison Square Garden, and St. Ives Family of Brands. This bout coming your way is sanctioned by the World Boxing Council, President Jose Sulaiman, Supervisor Mario LaTraverse, and the World Boxing Organization.President and supervisor for this bout, Francisco Valcarcel, along with the New York State Athletic Commission. The chairman is Floyd Patterson. Introducing to you our judges scoring this bout from ringside, Melvina Lathan, William Lurch, and Chuck Williams. Introducing to you our referee in charge of this bout, working in this his ninth world title bout, Arthur Mercanti.Alright, fans, here we go with the unification of the WBC and WBO 105-pound championship scheduled for 12 rounds of boxing.
Introducing to you first on my right, the WBO world champion in the blue corner, wearing white trunks with green trim, hailing from and representing Ponce, Puerto Rico. He weighed in at 105 pounds even, with an outstanding record of 25 wins, only one defeat. He has 18 wins coming by way of knockout. Tonight, he is making the seventh title defense. Here is the WBO mini flyweight champion of the world, Alex Nene Sanchez. WBO のチャンピオンです。アレックス・サンチェス。And his opponent across the ring, the WBC world champion on my left, fighting out of the red corner, wearing white trunks with green and red trim, hailing from Mexico City, Tacubaya, Distrito Federal, Mexico. He weighed in the same as his opponent, 105 pounds even. Tonight, he is making the unprecedented 20th defense of his title with a record of 45 wins, no losses, 34 big wins coming by way of knockout. Please welcome boxing's longest reigning world champion, the undefeated WBC strawweight champion of the world, introducing Ricardo Benito López. WBC チャンピオン、リカルド・ロペス。この試合が20度目の防衛戦です。Good evening, gentlemen. We went over the rules by both organizations earlier. Expect you to obey these rules. Let's have a nice, clean fight. このレフリーはですね、はい、皆さんアーサー・マン監督、まあ、日本でタイソン対田淵戦も仕切った名レフリーですけど、このジュニアなんですね。はい、まあ、親子揃ってレフリーを務めています。この興行では後で、お父さんのが出てきますが、今日お伝えすることはできません。さあ、試合がなりました。 WBC、WBO 世界ストロー級王座統一戦巡回戦です。まあ、あえてご紹介するまでもないと思いますが、今右のパンチを出していきましたが、リカルド・ロペス、同じ白のトランクスを開いていますが、サイドラインが日本戦の方がチャンピオンです。リカルド・ロペス、そしてもう一個もチャンピオン、 WBO のチャンピオンがサンチェス。パンチを出していきます。積極的です。いつものガードを高めの構えです。リカルド・ロペス31歳、45戦全勝、 34KO です。これが5ヶ月ぶりのリングになります。そしてこのマジソンスクエアガーデンは初めてのリングです。サイドをポンと軽く叩きました。アレックス・サンチェス、こちらも5ヶ月ぶりのリングになります。これをダブル引き上げていきます。ハマさん、最初からいい立ち上がりを見せているような。普段はもう少しゆっくりしたスタートなんですけどね、最初から狙ってるのかですね。そして、まあ、ロペスのいいところ、まあ、特徴というんですよね、距離が長いですよね、はい、そして相手が一生懸命中に入ろうとして、やや落として上体を落として入ろうとすると、必ず左ラッパー突き合いますからね、はい、相手とすれば中に入れないんですね。あ、試合を重ねるためにうまさを身につけていっています、リカルド・ロペス。精密機械、おそらくサンチェス低い姿勢で来ると思いますから、はい、ロペスのストレートを低い姿勢からくぐって入ろうとした瞬間に、今度は下ラッパー下から来ますから、一つ避けても一難去ってまた一難なんですね。ですね。右ラッパーからまた右フォローしていきます。2人の身長差は11センチあります。ロペスが上回っていて166センチ、一方のサンチェスは155センチ、リーチは4センチの差です。ロペスが165センチ、そしてサンチェスが155センチですが、こちらは10センチの差になります。リーチは10センチ。まあ、ロペスは随分、飛ばしてるなという感じがしますけどね、はい、対するサンチェスの方は強気ですね。お、いや、ロペスは相手の本当にひるむことなく、どっしり構えてますよ。はい、おっと、左をトリプルぐらい、3つぐらい差し付けに打っていきます、サンチェス。最近では浜田さん、珍しいですよね、こう積極的にね、ロペスに向かっていくのは。まあ、そうですね、どうせ何もしなくても相手を打ってこないんですよね、ロペスに対しては。おっと、ロペス、弾き返しました、サンチェス。サンチェスいいですよ。
大きなパンチは当たりませんが下から突き上げるような感じにガードの間わずかに入っています。ロペス、ここでゴングです。第1ラウンド終了しました。ご覧のようによく入っています。1万4000人を超えている観客です。これはニューヨークマンハッタン、その外からのこのマジソンスクエアガーデンの映像です。さあまず小泉さん、第1ラウンドどうご覧になりました。まあ、1ラウンドでリカルド・ロペスのポイントですね。はい、まあ、いつものように採点基準なんですけど、まず有効なクリーンヒット、そして、構成や防御でリングジェネラルチェックですね、はい、できるだけ10対10をつけないで、その、僅差でもその10対9をつけようというのが最近の世界的傾向ですね。第1ラウンドはロペス、 WBC、WBO 世界ストロー級王座統一戦12回戦。ロペスから見ますとこれはあくまでも防衛戦です。20度目。一方 WBO のチャンピオンサンチェスにとりましてはこの WBC のタイトルを手に入れる大切な試合です。まあ、さっき採点の基準の中でリングジェネラルシップというのを申し上げましたけど、これペース支配なんですね、はい、でお互いにクリーンヒットがない場合、有効なクリーンヒットがない場合はですね、特に WBC のタイトルマッチではリングジェネラルシップ、右のクロスが入りました。右のダブルですね。うまい使い物をしました。すぐにコーナーに入りました。今十字を切ったんでしょうか。落ち着いています。表情立ち上がりました。パンチ。落ち着いてますよ。また右のクロスから最初左ダブル。いろいろなコンビネーションを使ってきます。スイングを右に飛ばしていきます。また右。左から右。締めにかかりましたが、あくまでも焦った感じはしません。左から右です。冷静に冷静に決めていきます。はい。第2ラウンド、ダウンを喫しました。アレックス・サンチェス。聞いてはいますけど、いいとこが来ますよね。はい。見たと思いました。ロペスは追い上げてるんですけれども、常にまた左をついてから、強いパンチを入れてますね。ねえ。お手を緩めました。リカルド・ロペス。足を使います。この辺がロペスの慎重さですね。ですね。まあ、ワイルドに攻めていってですね、カウンターでも食うと危ないっていうのでですね、常に本来のペースでまた左突いて相手崩してから強いパンチ入れようっていう、そういう作戦ですね。マカビンです。マカビン左。左を返しました。パンチ今なったと思いますよ。やっと動きが止まりましたね。やっぱカウンターです。聞いてますけど、このサンチェスいいですね。小柄なんですけれども非常にがっつりしています。エネルギッシュ。いいですよ。これはブロッキング、その辺を感じ取ったでしょう。ロペスも一旦距離を置きます。あと20秒。やばーっと左入ってきました。アッパーを飛ばそうというところ、インサイドからサンチェスが飛んでいきます。一旦分けます。アーサー・マーカンペジュニア。ここでゴングです。第2ラウンド終了。第2ラウンドにアレックス・サンチェスにダウンがありました。ポイントとしては実際8ですね。はい、ペラウンドボラナリボトボラペラウンドボラナリボトボラ。こちらがサンチェスのコーナーです。あの中セコンドしているのがですね、これフェリックス・トリンダーというのが親父さんなんですね。はいはい。まあ、今プエルトリコではその、まあ、トップトレーナーですね。まあ、フェリックス・トリンダーもこの興行に出ております。残念ながら次回それはご覧いただきたいと思います。はい、今日はニューヨークマジソンスクエアガーデンで行われたこの大きな興行を分けてご覧いただくこのパート1でございます。ワンツー持っていって、いきなりそのダブル出そうと思ってしたんでなしに、ワンツー持っていってですね、そこで相手の姿勢が動いたのを見てですね、そこで、もう左を返さずに右を返していったんですね。さあ第3ラウンドです。浜田さん、先ほどの VTR 見てもうまい攻め方ですよね、一瞬の間にね。いや、本当その時その時で、一番有効であるパンチをしますよね。その辺がニックネームフィニート、精密機械と言われるゆえんなんでしょうね。普通右打ったら今度は左を返すわけですね、はい、右打って相手のバランスが崩れたところをまた右を立つ続け、
向こうで左打つよりやっぱり右の方が、効いてますね。やっぱちょっと今足が通ったというのもありますが、いやでも効いてますよ、前のラウンド2ラウンド目のダメージは残ってますね。気がつきました。またちょっと足元が落ちかなくなってきました。気がつき始めていますアレックス・サンチェス。あ、かなりフェイントを見せています。右合わせました。左打ちました。非常にクイックネス。まあロペスは一手になく攻めると入るとですね。はい、もうそれでもサンチェス出てきます。左にリードブローを使いながらまっすぐ追いかけていくような感じですが、回り込んでいきますロペス。まあ、この前の19度目の防衛戦でですね、はい、まあまあ、ワンサイドだったんですけどね、あのタイのモンコル・チャラレン、はい、これに判定勝ちだったんですね。倒せなかったんですね。最近は珍しいですね。まあ、その辺の反省もあってですね、前半から相手その痛めつけてで仕留めようという意欲がリアルと感じられますね。はい、浜さん、今の右のクロスも怖い右のクロスですね。距離も長いですね。わずかにかわしてはおりましたが、アレックス・サンチェス。前回の防衛戦が今小泉さんが言いましたが、3月の29日に行われています。それから5ヶ月のインターバル。ただあのロペスの判定まで行った試合にしてもですね、はい、攻めてれば倒したんじゃないかと思うような試合はあることはありますよ、はいはい、ロペスは絶対に危険なところはやらないですね。本当に真剣に相手を弱らせてもう攻める力がないところの時に集中しますよね。決して無理はしないんですが、その見せ場はつきますね。まあどっちかというと一か八かの賭け、こういうことはしないですね。しないですね。フットワークがいいですね。それにも自分の距離で戦いますね。ボディーブロー出し始めました。長いボディーブローです。ロペスからすると自分のパンチは当たるんだけれど、相手のパンチは届かない距離でボディーブローしてますね。この距離です。このジャブを突き放してるわけですね。サンチェスは胸のストレートを打っていったのもあったんですが、サンチェスは届いていませんでした。サンチェスもいいですよ、この辺は。ここでゴングです。最短バーも終了しました。まあ、このラウンドもロペスですね。はい、まあ、後半、サンチェスは攻めたんですけど、まあ、ラウンド全般ついてですね、どちらが支配してるか、これはリカルド・ロペスですね。特にあの右ナッパでちょっとぐらつかせましたね。はい、そういうシーンがありました。6人の現役世界王者が登場しています。ニューヨークのマジソンスクエアガーデンのビッグマッチ、初興行のパート1ご覧いただいていますが、まあプエルトリカンが出てるということもありますが、ニューヨーク在住のプエルトリカンのファンの皆さん、かなりこの1万4000人の中いるようですね。そうですね、まあ、あのニューヨークっていう街はですね、プエルトリコからの移民の人たちが非常に多いですからね、はい、あ、そうなんですか。まあ、映画でもですね、まあ、ウエストサイド物語、これ、まあ、あのプエルトリコ系の、人たちの若者たちの映画だったんですね。あ、またロサンゼルスはメキシコ人多いんですよね。あ、そうですね、アメリカの東西でだいぶ趣が違います。左を変えていきました。第4ラウンドに入っています。 WBC、WBO 世界ストロー級の王座統一戦12回戦。まあ、WBC はストロー級という呼び方をしていましたが、先ほどあのコールでは WBO の方は違う呼び方をしていましたね。だからこのクラスは面白いんですね。IBF とこの WBO を、ミニフライ級って呼ぶんですね、はいはい、そして WBA はミニマム級、はい、最小のクラス。WBC はストロー、藁のクラス、藁のように軽いっていう。おっと、左当たった、ファンブル。いろいろな呼び方をされています、このストロー級。まあ、日本ではこのストローに統一されています。左です。サンチェスも先ほど出ていったんですが、そのあたり、ことごとくロペスがかわしているシーンがありました。ずいぶん長い距離を空けます。レフェリーを開けました。まあ、ボクシングの真髄というのは打たずに打つことにあるんですけどね、はい、リカルド・ロペスというのはその要領を知ってるんですね。あ、結局距離の間合いのですね、取り方というのがうまいんですよね。自分の距離、そして、まあ、このクラスでは体に恵まれてますから、はい、
ちょっと引っ掛けた後に打ちましたけどね、引っ掛けてロペスがスリップしたところを打ちました。減点ですね、これね。まあ、相手引き倒してですね、はい、そこを打ったということでですね、まあ減点ですね。ポイントが離れてきます。先ほどサンチェスはダウンを期しています。第2ラウンド、そしてこのラウンド減点も取られました。まあ、1ラウンド目は慎重に見てたあのサンチェスなんですけど、もう2回以降はプレッシャーかけてですね、まあ、ロペスの射程距離破ってインサイド入ろうとしてますね。最初左のいいボディフロー入ったように見えたんですけど、その後この連打がありました。ロペスはそのロングのパンチが強いですね。左フックもですね、もう伸びる左ロングフックですね。これはワイルドじゃないんですね、はい、斜め前もう鍵のようにですね、突き出てくる左フックですから、あれが強いんですよね。さあ第5ラウンドです。あの某ゴルタ戦の暴動の夜以来、これはまあ初めてとなりました、このガーデンでのマイソンスケアガーデンでのビッグマッチ。まだ一方的な展開になってきております。リカルド・ロペス対アレックス・サンチェス、王座統一戦。ボディーダーブ、アレックス、ボディーからの左です。顔面に持っていきました。注意を受けます。長いパーも特徴です。アンナッパーが飛んでくるんで中に入れないんですね。ちょっとでも、低くして入ろうとしたらアッパーつけられますから、はい、右を叩きつけています。浜さん一方的になりましたね。仕方ないですね。浜さんいるんですけどね、サンチェスね。もう本当にこの向かっていこうというのは相当見えますよ。奇跡の一発を打ち込むことができました。サンチェス、おっと、またか、また2度受けました。ボディフロー上に下に打ち分けます。このところやったかっていう状態ですね。そしてインサイドアウトされてますね。外側から攻めて相手のガードが詰まってくるからインサイドにしますね。まさに縦横無尽の攻撃展開していきます。さらさらボディフロー、外から反対を回していきます。それを見たんですよ。もう顔つき目を見てるんで、ね、ちょっとぼーっとしてる。これ危ないってことで、ボディが判断したんですよね。リカルド・ロペス、これがリカルド・ロペス防衛さんですね。20度目の防衛に成功です。圧勝でした。あ、バイゲアスで来てますよね。
1冠のリカルド・ロペスがプエルトリカンアレックス・パンチェスを下しています。これでとりあえずはベルトは、ロペスのところに一旦 WBO のベルトも行くようです。しかし、まあ、あの WBC のためにですね、こんな WBO のベルトはいらないよって言ってそうするんでしょうね。決め返上するんですね。抱きついてきてるんですけれど、リカルド・ロペスというのは攻めを緩めないですね。左アッパー の, その顔面を打つのが引き上げが強くて正確なんですね。本当に正確無比な男ですね。この辺はもうロペスのパスだけが目立ちました。最後は、まあ、ロペスにしてはかなり大きなパンチを振り出していきました。振り回したパンチを振っていきました。ところがスピードがありますからね、正確ですからね。ロングのパンチ、ショートのパンチ、両方とも正確で強いですね。ロペスの良さって、やはり私はフットワークにあると思いますね。あの距離を保つ、左右に動く、そして前後、出入りするあのフットワークが、彼のボクシングを支えてるんですね。We have a time of 1 minute 58 seconds of round number 5. ラウンド1分58秒ですね。Arthur Mercanti stops the contest. He's the winner by way of technical knockout. He is the new unified WBC and WBO 105 pound champion and still undefeated Ricardo Lopez. ついに20度目の防衛に成功です。大金字塔です。しかも王座統一となりました。